言明をするとき、フランス語でどんな風に文章を作ったらいいんですかと思ったら、このビデオの中で3つのストラクチャーを教えたいと思います。初心者向けのビデオなんですけれども、最後まで見てください。それでは早速始めましょう。一番目のストラクチャーなんですけれども、日本語だと主語、形容詞、動詞ですね。フランス語の場合は主語、動詞、形容詞です。例えば、私は嬉しいです。Je suis content。Je は主語、suis は動詞で、content は形容詞ですね。だから、そういうふうにたくさん文章を作れると思います。例えば、Je suis grand。Je suis petit。Je suis rapide。Je suis lent。わかりましたか？じゃあ、例えの方に行きましょう。怒るは、énervé. 悲しいは triste. っていうふうに言うんですけれども、どんなふうに私は怒っていますを言ったらいいんですか？コメントの中で教えてください。で、どんなふうに私は悲しいですを言ったらいいんですか？コメントの中で教えてください。二つ目のストラクチャーの方に行きましょう。名詞を使うときに、その前に限定詞を使わないといけないです。例えば、je parle le français ですね。とか、je mange une pomme ですね。je は主語、mange は動詞、une は限定詞、で、pomme は名詞ですね。だから、je mange pomme じゃなくて、je mange une pomme。フランス語の中で限定詞というのは、いろいろな限定詞がありますので、こちらはそういうテーマについて話してますので、ぜひぜひクリックしてください。じゃあ、je mange une pomme, je conduis une voiture, je vois un chat を言えます。じゃあ、例えの方に行きましょう。犬は chien。だから、私は犬を触っています。どんな風に言えばいいんですか？コメントで教えてください。3番目のストラクチャーなんですけれども、自分じゃなくて、je nanana じゃないと、どんな風に見てることについて話したらいいんですか？ 2 つの言い方があります。1番目なんですけれども、c'est。実際は、長い方は、ceci est、たたた。例えば、ceci est bien。でも、テキストの中で使ってる言い方ですから、話すと、フランス人は短くして、c'est っていう風に言います。例えば、c'est bien、c'est un livre。C'est une télé, c'est une guitare. こんな風に言えたら、見ているものを見せるようになってます。フランス人の子供は、最初にフランス語を話そうとしているときに、こんな風に始まります。C'est une bouteille とか言いますね。だからみんなも子供のように学んでみてください。じゃあ、例えの方に行きましょう。青いは、bleu なんですけど、どんな風に、これは、青いですって言ったらいいですか？コメントの中で教えてください。2番目の部分なんですけれども、たたたありますとか、たたたいます。どんな風に言えばいいんですか？教えたいと思います。例えば、誰かいますって、il y a quelqu'un。il y a une voiture。限定詞が出てきましたね。il y a une voiture。il y a une vache。il y a un ordinateur。il y a une caméra。こんな風に言ったらいいです。だから何かを列挙するときにそれを使ったらいいです。泥棒って voleur なんですけれども、泥棒いますってどんな風に言えばいいんですか？コメントの中で教えてください。じゃあみんなは簡単な文章を作るようになりましたので、ぜひぜひそういう形を覚えてフランス語の勉強を頑張りましょう。それでは、à bientôt!